Fukushima! Hey, I'm better, better. It's good. Hey, you just wait for me. It's cold. I'm not going to be able to do it. Annyeong! I'm Fuku-chan's pet. Your husband is my beloved darling, Hasumi-san. Ah.それと、ダーリンって呼ぶな。はい、ダーリン。こんなとこに下着を干すんじゃない！一体どうしてこんなことになってしまったんだろう。はい、どうぞ。どうしたの？食欲ない？食べさせてあげよっか。はい。福島さん、もう一度聞くから正直に答えてくれないかな。もう一回言わせちゃう？ダーリンが私に…あー、いい。やっぱいい。福島さん、やっぱり信じられない。俺はこれまで記憶が完全になくなるような飲み方したことないんだ。何かあれば絶対に覚えてるはず。ひどい。全部なかったこと。いやいや、違う、俺本当に覚えてなくて。あ、そうだ、もう一度同じことしたら思い出して。ちょ、いい、分かったから脱がないでくれ。だったらどうしたいんだ君は。ペットとしてここに住まわせて。ペット？私をあなたのペットにしてほしいね。にゃん。今一瞬キュンとしたでしょ。にゃん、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 にゃん。何をやってんだよ。猫耳でもつけたら OK？ 猫耳？ご主人様の好きにしていい。にゃん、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 にゃん。ダメだ、やめてくれ。だって男の夢でしょ。おっぱいの大きいペットニャンって。何を言ってるんだ君は。何って言った今。出て行ってくれ。俺は彼女以外の女と暮らすつもりはないんだ。じゃあ昨夜のこと岩屋さんに言っていいんだ。うーさ、言うわけないでしょ。私はあなたの忠実なペットなんだから。可愛がってね、ご主人様。スミレちゃんのお姉さん。